はい、今回はですね、今をときめいてる、違った意味でときめいてるのかな？皆さん覚えてますか？ミロスラフ・クローゼですよ。いいでしょう。この人でもあれよね、確かにこのミロスラフっていう名前が示す通り、ポーランド系じゃなかったかな？違うんかな？はい、誰か教えて。この人はですね、皆さんもご存知ですね、ワールドカップ最多ゴール数保持者。ワールドカップの、ね、最多ゴールがね、16ゴールなんですよ。この人だから2002年、2006年、2010年、2014年、4回で出るんですよね。で、2006年自国のワールドカップで、得点を。で、2014年については優勝。もうすごいよ。まあただこの人ね、よくいる、代表専門男。クラブでは全然活躍してないんですよ。大した。代表でこそ凄まじい力を発揮するタイプ。まあ十分よね。ワールドカップ優勝したいんだから。で、現役引退して、まあそのね、実績を買われて、今代表のコーチやってんのかな。だから今頃、森保、丸裸にされてるよ。あ、大したことねえな、みたいな感じで。地獄やな、マジで。カード的にはね、たまたまこれ持ってたんですけど、ラッツィオのカードもあるんですよ。確か俺は持ってないですけどね。ラッツィオのカードも白カードなんですよ。多分それは、スタミナが、15のやつなのかな、ちょっとわかんないですけど。まあ、クローズもなかなか使わないんでね。まあ、サブでしょうね。この人もクラブではでもそんな得点量産してないよね。だからね。本当にもう代表でこそ、ゴール、しまくってるっていうかね。ワールドカップ16ゴールでうない。で、4大会でしょ。だから、1大会大体平均して4点取ってるってことやね。凄まじいよな。で、この人ね、基本的には、大舞台に強いというか、本当なんていうかな。そうね、ワールドカップの決勝トーナメント、そんなところでも全然ね、普通にゴールするんで。いや、本当に万能型のストライカーね。メンタルも強いし。いやー、ね。いいストライカーですよね。はい。